おつくりちゃんです、ラットです。そして僕は触れません、僕は触れません、挨拶してくださいです。お願いします。キヨキヨさんです。キヨキヨさん、あの、挨拶してくれます。僕のチャンネルだと挨拶やっぱ苦手なんですよ。シャイなんで僕。絶対違うんですけど、はい、よろしくお願いします。今日はですね、はい、まあ、キヨキヨさんといえばね、スパーキーがこう、まあ、大好き、スパーキーといえば、それは嬉しい。キヨキヨさん嬉しいっす、はい、っていうのかなみたいな。いや、そこ、ここすいません、すいません、ごめんなさい、ごめんなさい、急に急にね、ちょっと入りたくなっちゃった、ちょっと興奮しちゃいました。というわけで、キヨキヨさんね、こう、僕が見つけたね、そうですね、こう、あーん、あーん、あーん、めっちゃいいね、あの、スパーキーデッキで、あの、紹介したいなと。お願いします。というわけで、こちらのね、僕もさっきコピーちょっとさせていただいて、はい、スパーキーデッキをね、今日キヨキヨさんにこう、マスターしていただきたいなと。これ、どうしたらいいんですか。これ、あの、簡単に、超簡単に、超簡単に言うと、はい、待ちます、待ちます、相手が何か出してきます、はい、スパーキー合わせます、はい、で、カウンターでエリゴレ、ダクネ、ヒースピで、はい、終わりです。というわけでね、まず僕がそんな簡単に言うけどでも確かに強そうっすね。本当にそうなんです。ミラーは何に使うんですか。なんかスパーキーミラーする場面がちょっとある。相手がロケット打ってきたりとかとか、まあそうっすね、まあスケドラとかもミラーできますし、ヒースピミラーはあんま強くないですか。ないことない。なんかもう追加、いけいけって時にヒースピして、またヒースピとか。はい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 、なるほどっすね。これ面白そう、普通に。で、防衛ね、デリバリーがあるんで、デリバリーミラーも結構よくしたんですよ。はいはいはい、なるほど。防衛して、もう一回落とせるんで。すごいね、じゃあ防衛めっちゃ強いみたいな。そう、防衛最強ですね。というわけで、まあ一戦ね、一戦まず、あの、すごい僕今トロがね、このアカウント5100円。結局さ、今何もぐらい、僕今、まあ、6000円手前ぐらいですか。ちょっとあの、このアカウントで、もう一個のアカウントでしてるんで、はいはいはい、はい、できてないんですけど、まあ、気持ち、まあ、使い方だけでもね。そうですね、まあ、スケドラ僕レベル10で、あ、デリバリーもレベル12なんで、僕もだ、一緒一緒っす、レベル、はい、じゃ気持ち隠したがりにはなっちゃうんですけど、確かに。やってきた、勉強させてもらって、僕がどうなんかやるんですかね。そうですね、この後キヨキヨさんに、なるほど、マスターしていただきたい。ちょっとこれ普通に面白そうなデッキっすからね。いや、これ思ってる以上に強いですよね。なんか強そう、強そう、防衛が強そう。そうなんです、ダクネスケドラっていうのもなんかめっちゃいくて、ダクネスケドラ、そう、エリゴレですよね。そうです、そうです、エリゴレのダクネスケードラがいいと。止まんないっすね。基本待ちっすもんね。基本待ちで相手に合わせたいんですけど、相手が出してくれないんですよね。おお、出しますね。出してくれなかったら、まあいいかな。ちょっと、おお、ちょっと出しちゃいます、もう。出しちゃう。で、デリバリーがあるんですよ。確かに逆サイいきなり来られてもみたいな。デリバリーがあるんです。あれあれあれあおお、気持ち、気持ち。ザップだけ打って何もしてこないっていう。そう、可能性ありますから。ありましたね。ここは、ここもあの、スケドラないんで。うわぁ、で、これトルネで引っ張っちゃいますね。うわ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 、このヒースピ、おぉ、めっちゃいい。ヒースピね、おぉ、ザップ使う。入りそうっすね、スパーキーなんか普通に。そうなんですよね。しかも、あえて格下なんで、エリゴレパンツとかめっちゃ、エリゴレパンツ。ただでも、ラットさんもね、スケドラ10ですからね。あ、そうなんですね。ちょ、僕も10なんですよ。あれ、僕も10なんですよね。結構、え、ちょっと待ってください。そうなんですよ、スケドラ潜れないじゃないですか。いや、もう潜りますよ、僕強いんで。確かに。ワンチャン10だと、はい、13の矢の雨で即死っすか。いや、多分死にそうですよね。ワンチャン死にそうですよね。えぐいえぐいえぐい。ただ、やっぱラットさん横にいるんで、確かに、ちょっと勉強させてもらいますよ。余裕ですね。これも逆サイ来ても、デリバリーと、まあ、トルネがあるんで、うん、守れるっていうのが強いですね。相手落ちてますよ、絶対。あげられましたかね。これちょっとあんまり強さが分かんなかったですけど、ちょっとラットさん。違うぞ、はい、強すぎたことによって、あー、なるほど、相手がもう諦めたんですよ。うわー、エリゴレミラーワンチャンあるんすか。いや、本当のワンチャンてか、まああるいはスパーキーとダックネキッズからこういくじゃないですか、はい、で、ハシマエリゴレでもう一回追加、やば、マジっすか。地獄ですよね、地獄です。ちょっといきますか。お願い、じゃあ僕も行ってみますよ。じゃあ僕普通のね、ただ勝ってください、ね、もし本当にヤバかったらちょっとわかんない、はい、フレバトとかにさせてくださいよ。もしヤバかったフレバト、はい、じゃあ行きます、ポン、よし、行きます。私お願いします。キヨキヨさんもよろしく。 PS がよし、さあさあさあ、まあ基本的には受けですよね。そうそう、スパーキーから入りたいですね。わかりました、お願いします。はい、スパーキーの音だけ出させていただいた。はい、ね、スパーキーありますから。はい、はい、いいですね。で、逆サイもデリバリーがあるから、そうですね、まあ言ったら、まあまあそんなに、そんなにだよねっていうね、そういうことです、感じで。まあファルチェで言うとどうですか。まあバルーンとかですかね。はい、でファルチェちょっとよくです。おー、これ
いや、いい演目からのもうこんなのあれですよね。もうなんか、おやばい、これ大丈夫か、逆に大丈夫。ダクネの位置めっちゃうまいですね。これもうスケドラとかつけて、でもあ、トルネも欲しいですね。あ、スケドラ4話これ多分、ウィザードでウィザードでこれあんま意味ない。あ、まあまあまあ、でもいい、ヒースパシーです回避して。あ、オッケー、でも相手出しづらいですよね、これ。めっちゃいい、なんならもう一体ヒースピみたいな。ああ、そういうのもありなんですね。なんかスパーキー回復させてあげたいですね。まあでも、結構入りますよね。さあ、あれ、おしゃれ、おしゃれしてる。おしゃれ、おしゃれしちゃいました。いや、全然おしゃれ。いや、おしゃれですよ。待って、いや、ワンチャンある。これもう、守って、あー、スパーキーでも、まあ、とはいえ、そうっすね。なんか最悪これ1個おられてもいいですね。おー、うまい。いや、これうまいっすね。うまい、相手うまい。キング、キングおられないようにしてください。了解です、了解です、キングです。これは無視してたらいいですね、一回。お、お守る、まさかの守る。すごい。いや、僕は今のね、僕だったらもう捨ててたんですよ。すいません、捨てました。それ一回捨てたんですけど。あ、なるほど。守れると思ってなかったんです、今。あー、それ僕はレベル高すぎて。そう、レベル高すぎて。うん、こんなん絶対守れないじゃんって思ったら。なるほどっすね。めっちゃいい防衛とかしました。これも、これ守れんすね。守れない、無視しちゃいます、ね。はい。ただもう、それくらいいい感じでして、もう2クラウン狙っちゃいます、そしたら。あれ、キングいかないですか。いや、キングとかそんなもう、はい、僕がキングなんで。おお、意味わからん、意味わからん。意味わからんの来た。確かに意味わかんないですよ、これ。意味は確かにキングいけたな、今の。いけましたね。フリーザ相手あるんで、なんか下手にやりたくないですよ、ね。はい、怖いですね。下手になんか出すと、トルネでも巻き込んじゃいたいですね。まあ、ウィザードがちょっと嫌ですけど。うわっ、うまい。うわー、今言いましたね。うまいですね、ちゃんと。これだってもうパーティーじゃないですか。パーティー、パーティーですね。これもうパーティーしていいですか。はい、パーティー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 。これはやばい、これやばい、これやばい。攻め取るでほしい、攻め取るでほしい、攻め取る。うわー、惜しい。待って待って、やばやばい、調子乗った。フルカウンターから先輩。やばい。いや、これね、守れるのが強いですよ。先輩、お願いします、守ってください。やば、あ、あ、これ終わった、やばい、調子乗った。デリバリー、先輩、先輩、いや、いいデリバリー、いい、どれだよ。調子乗ったっすよね、これ一回。パーティーしたかった。でも、惜しい、あの、スケドラがパーティーしたかったんだよ、ごめん。もう一回行きましょう。ちょっと調子乗った、本当に良くない。スケダがちょっと17が痛かったですね。これちょっと良くないですね、これ本当にね。いけそうです。これ舐めプじゃありませんか、これ。いや、これいけると思いましたよ、僕は。行きましょう。いや、僕も思った以上に入ってて、いやちょっとね、結構防衛されちゃいましたね、うん、よろしく。ファルチとウィザードいたんで、ちょっと気持ち、確かに気持ち辛いですね。よし、ちょっと行きますよ。お願いします。まあ、スパーキーないんでね、まあまあまあ、出だし最強ですよね。とはいえ、まあ、ヒースピダメ、あ、出しちゃった。ヒースピこれちょっと大丈夫ですか、逆に。これコカッちゃんとかですかね、これ。コカッちゃんな感じがする。おー、これ取るねー、これ取るね、取るね、取るね。デリバリーじゃないですか。はい、いや、めっちゃいい。あ、やべ、痛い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 。あ、しかもなんか今見ました、タワー入ってる、タワー入ってる、謎の。だってこれデリバリー、最悪無視。あ、デリバリー出しました。まあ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 、これがね、これが面白いところですね。はい、よし。これは小物系多いですね。小物はそうっすね。まあ、形作っちゃえばみたいなとこありますね。あ、お、はい、届いた。これ、あの音声、アナウンスのミュートだけお願いします。はい。しっかり、音ミュートね。さあ、ということでやっていきましょう。スケドラ10かわいいですね。スケドラ10かわいいですね。これもね、あ、惜しいっすね、これ。無視っすね。無視っすね。まだいい防衛ですね。まあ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 、まあ。これも、エリゴレじゃなくて、スパーキーから、もう片手作っちゃえ、いっちゃえ勝ちじゃないですか。そうっすね。これもう。ワンパンですよ、ワンパン。あの、キョウキョウさんの大好きなパーティーですよ。あ、これどうぞ、あります。無視でいいっすね。無視あります、はい。さあ、行きました。パーティータイムです。いや、後半マジで止まんないっすね、これ。そうっすね、そこを見ていただきたい。なんなら逆サイ来ても無視でいいっすもんね。はいはい。これ、デリバリーか、スケドラセパとかですかね。なるほど。スケドラ回ってきたらスケドラセパでやるぐらい。あとなんかダクネとかいろいろつけちゃいたいですね。あ、行っちゃった。あれ。おー、ヒースピ？
いいヒースピ、いいヒース、おこれの？いいヒースピだ。え？うわー、うわーい、パーティータイム、パーティータイム、めっちゃいいスケブ。いけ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 、調子乗った、調子乗ったやつ、調子乗った、いや行きましょう行きましょう、これ調子乗ったやつだ、これ行きましょう、スケドラも欲しいですね、スケドラも。なんでスケドラ、え、ヒースピミラーうまい。待って待って、キングやばい、キングやばい、キングやばい、やばいやばいやばい、キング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 、守って、えめっちゃいいじゃないですか。いや、これ面白いですね、これ。しかも、ヒースピミラーでスケブとかして、コウモリとかして、結構うまかったっす、ね。これちょっと待って、普通に面白いんですけど。これかね、もうあの。僕普通に、ちょっとスタメンにコピーしました、今。はい。これめっちゃ面白い。いや、嬉しいですね。キヨキヨさんのスタメン入りしましたね。これマジで普通に強いっすよ、多分。面白いですね。いろんなプロを倒してください。お楽しみにしてください。よろしく。いや、これ漢字のやつだから、漢字の。よろしく。よろしくの感じがあるんですか、なんかあるじゃないですか、ヤンキーっ子みたいな、い暴走族の、僕あの、そんなの分かります。ラトさん詳しいかなと思ったんですけど、音真逆ですね、音、いや、なんかよく分かんない煽りされてるんですけども、今日ね、あのこんな感じで終わるんですけど、概要欄にキョキョさんチャンネル貼っておきます、ありがとうございます、たくさんコラボとか、はい、キョランとこれもよろしくお願いします。いや、忘れてましたよ、これ本当にやめてください、よろしくお願いします。はい、あの概要欄貼っとくんで、ぜひそちらの動画をね、見ていただき、チャンネル登録も、僕のもね、ぜひよろしくお願いします。高評価コメントもね、お待ちしております。というわけで終わります。お疲れ様でした。またね。